こんにちは。転売アカデミー堀秀夫です。今日は Amazon の広告機能ですね。この設定の仕方についてお伝えします。50ドル無料で使えるんで、まず試してみて、成果が出るようだったらそのまま続けるという形で試してみてください。設定そのものは簡単です。まずこのアドバタイジングのキャンペーンマネージってところをクリックします。そうすると、このクリエイトアドキャンペーン50ドルフリーっていうのが出てきますね。で、ここをクリックして、まず1日の広告予算を、入力します。これね、50ドル無料なんで、1日5ドルだったら10日間試せます。まずは、5ドルと入れてください。で、このキャンペーンネームね、これ適当に何か入れてください。私はスタートと入れました。で、始まりの日、それから終わりの日。忘れないようにね、始まりの日から10日後の日付を終わりの日付にしておくと、いつの間にかお金を払い続けてるということがなくていいです。で、オートマティックターゲティングのまま、コンプリートトゥネクスト、ステップ、こちらをクリックします。そして、1商品あたりの、入札価格、これを決めてですね、とりあえず、サジェストミニマムが0.05になってますんで、0.05と入力してください。そして商品を選択します。商品の横のセレクトを、選べば OK です。で、これ欲張ってね、たくさん使っちゃうと、たくさん指定しちゃうとですね、これ広告が果たして効果があって売れたのか、普通に売れたのか、非常にわかりにくくなっちゃいます。ですんで、例えば、補充してね、もう儲かる商品が、10個あると。その場合、似たような商品、2個の中から片方広告する、片方広告しない、そういう形にして効果を調べるとかですね。あるいは、何十種類か出している商品があって、似たような商品の、色違いとかね、種類が違うっていうのを何十種類か出していると。そのうちのね、10個、あるいは20個だけ選んで出してみると。何しろその広告が、効果があったのかどうか、分かるように、出品してください。これはね、やり方分からなかったら画面キャプチャーいただければ、ナビしますんでお気軽にご質問ください。そんな形で、広告したい商品を選んで、これ10から20がいいですね、まずは。これは少なくするのは、その広告入れた商品が売れてるかどうか、これを検証するかどうか。検証しやすくするためにですね、少なめにしておいてください。で、商品を選んだら、セーブ&フィニッシュを押すと、設定完了と。もうこれだけですね。これで広告使った商品が、例えば、今まで、3日に1個売れてたのが、1日1個売れるようになったとかですね、全然売れてなかったのが売れるようになったということであれば、広告の効果があったということが簡単にわかります。で、そんな形で、この広告がね、効く商品かどうか、当然、この広告を出すと、制約しやすい商品と、広告出したところでね、決まんない商品っていうのもありますんで、その辺を見極めるためにも、広告出した商品を追跡できるように、欲張ってたくさん指定しすぎないというのが大切です。で、とりあえずこの設定していただければですね、あとは広告効果があったかどうか、その見方の方もまた私がナビさせていただきますんで、まずはこの広告使ってみたいとかですね、気になっている方は、この設定で、まず試してみてください。わかんない点ありましたら、またご質問お待ちしてます。以上、転売アカデミー、堀秀夫でした。